レペゼンツ日本一 DJ ホワイプレゼンツよさあ始まりました。俺特殊能力だってやっぱりやっぱ人間って誰しもそういう才能持ってんよ。例えばさ、走るのが速い、野球が上手いとか、脇が臭いとかそうそうそう。俺相手のくしゃみを止めることができる能力。ああ瞬間移動未来予知相手のくしゃみ止めるそうこの三大超能力能力系では最強。300年に1人いつやば結構俺やあ、くしゃみ出そう何ややばいこれしたらくしゃみ止めるでしょ。これガチくしゃみ出そうってやったらこれはガチくしゃみ出して俺出せるんですよ。顔の前に持ってっけそのままもし飛ばなかったらくしゃみる確かにそりゃ特殊能力持ったまで自分でハードル上げちなみに何人ぐらい止めていったみんな620人ぐらい。そんな止めたのもった本当は6人ぐらい。 6人止めただけでもすごいやんこれ。そういやガチやばいよすごいよそういやすごいよガチ2回ぐらい消毒したの。いや俺止められたことあるこれ行こマジ悪いうじゃあなんかティッシュかなんかいるじゃあ僕小指で大丈夫。小指でできるそういう特殊能力これ特殊能力はっきり小指で鼻の内側で硬い部分あるじゃないですか。あそこをするんですよ。それ腫瘍とかやないと。一回やらせてみようそいつの特殊能力が本当かな本当だすげえ派手か全然脱線するんやけどこいつの鼻めちゃめちゃでかいこいつの鼻貯金箱ないねそれ何円玉すげえ10円玉やったら入る貯金できるチョリーンすげえマジでやべえ。特殊能力者やあ1円とか余裕すぎるなめんな俺は500円入るぞ500円入んないいや入るよ。それはおかしいやろもらうよ入ったらいいやいいよいいよ。や入らん500円多分ちょん切れるちぎれるとかじゃなくてちょんちょん切れる500円入ったら財布いらんやんもう500円で何ができるお前のオナニー動画や。また鼻から10円出すやつ初めて見た痛い続きに戻ろうよ1円入るかやってみていい1年だよ。いやちょっと待っていやちょっと待ってちょん切れるちょん切れるあ1円はいくほこたて絶対にくしゃみを小指でする男 VS 絶対くしゃみを止めれる男ブリナブリドゥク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 俺はチンタくしゃみするみんなだってくしゃみする前からそれはやばい集中できるじゃあ手相だったら手挙げる。手挙げる前にくしゃみしたらそれはもう金庫25年な。その頃にはもうレペゼン地球ないよ残されたのはそんなギリギリでずるいやん。だって行きそうもさ度合いがあるよ。確かにチンコだったら9割5分だよって今。やけ同時にやろう。止まったほら止まった超能力ややらせじゃないけど。俺は超能力者じゃないけんこれを使わせてもらう第2回戦いいよ。止まった一歩せ止まったあ今手伝ったのにもう一回やっていいなんとするのらしいよ何わいもうやばい止まった耳関係ない耳関係ない俺普段鼻ほじりすぎるけどさガリガリって俺さ普段ここぞとばかりにめっちゃガリガリ鼻ほじり逆にフェザータッチがね。チャンネル登録してね